はいどうもホチャマチさんです、今回なんですけどもラファさんから呼び出しを食らいまして居酒屋で待ってるからカメラ回しながら入ってきてくれみたいなことを言われたんでちょっと今から行こうと思います。はい、ここですね。ちょっとなんか声聞こえてきます。行きます。あ、お疲れ様です。ラファさん、風のよラファさん、あー来たんかいな。あ、なんか君いやいやお疲れ、ね、お疲れ様です。え、どうしました？回してる？あ、回してます。もう今日なんだけどカルピンのプロデューサーとしてちょっと本音を聞きたいんですよ彼らに。どういうことですか本音。ちょっとそれでとりあえず趣旨説明しますけど、はい、隠し撮りで2人今から呼び出すんで、はい、特にピンキーさんとかのこれやる気あんのかいと、どうなんですか熱量はっていうのを聞きたいんですよ。音楽活動に対するってことですか、はい、だからこの格好なんです。普通のオフで、はいはいはい、僕もこのプロデューサーとして そのスイッチ1回切りますよ。切れって言うたら1回切りますで、一旦2人呼び出して、はいはい、それで、ね、いつもの会食ですよ喋っててどうなんですかみたいな、なんだかんだバタバタやってますけどみたいな、はいはいはい、実はやる気ないんですよ、もう嫌なんです、嫌やってるんですか。いや実は一人でなんかソロ活動やりたいんですか、分かんないじゃないですか正直。あ、ほんまにどうしたいのかってことですよね。そうです、それをちょっと聞いていきたいって本音のコーナーですね。でダメなんだったら方向性変えないとダメですし、中だるみしてるんじゃないかってこと言いたいです。結構ちゃんと真摯にやってるようなイメージですけどね、僕からすると。じゃあまあ2人がどう思って、前さんの一般人の目線からして OK は、はい、僕とかのレベルのカリスマレベルからしたら完全にダメなんで、まだだって分かりにくい。分かりにくいです。乾杯。乾杯です。まあだから目指してるとこが世界ですもんね。そうですよ、だから世界レベルの基準値に行かないといけないから、そういう意識から。そうです、マインドがジャスミン・ビーバーにならないとダメなんで、ジャスミン・ビーバーになってプライベートジェットで家族でみんなで中でなんか薬やれってことじゃないよ。行ってる最中中でジェットでなんかそういうことじゃないよ。やってないよ別に。やってたもんならやってたよそれ。そういうことじゃないよ俺が言ってるのは。そこまでなりといて気持ち的にってことですよ。それなってほしいんで、ちょっとカメラちょっと隠して布でバッてやって、だからもうちょっとアングルも今日は申し訳ないですけど悪いですけどいいですかね。いや全然いいっす。隠しカメラの時のアングルの方がマイスさんが持ってる時よりめっちゃいいってコメントあったら、それはもうマイスさんはクビやで。いや、これ首やな。スイッチ切るからね。あー、オッケーすみたいな。俺、はいはい、俺はいつもの、はいはい、オッケーすみたいな。ラファエルモードじゃないってことですね、もう。なんて、え、なんて弟と一緒に入るか分からへんないのか。ラファエルモードからはもう、はいはいはい、はい、おふざけとかしないってことですね。変なボケ続けたりとかは。そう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 、はい、もうちゃんと普通に本音トークじゃないですけど、そうっす、そういう話を探り入れていくというか。そうっす。そうですね、うん、まあ、気になります。僕もでも2人が確かになんかあんまりピンキーとかから真剣な話とかしたことないんで、基本ふざけてるじゃないですか。真剣な話僕聞かれたら真剣な話したい、まあ、仕事話するやつ、まあまあすいません、ね、まあそんなに語り合うこともないというか。あ、聞いたことないですね、ピンキーがこうなんかしたいとか。確かに気になります、ね、まあ、聞いていかないとやっぱり見てる方もみんな不安というか、みんなこういう気持ちやってますよってメッセージ伝えないとダメなんで、それ確かに聞きたいですね、こいつらに伝えないとダメなんで。ちょくちょくね。振り返るとなぜか君が払ってくれた。癖ありますね。映画やれるか。はい、オッケーです。はい、もう二階さんたち呼んで、巨頭恐竜って知ってるから呼んで。はい、呼びます。カメラそれ任せ。はい、おちんちん映したろ。君だけを見つめて。お疲れ様です。お疲れ様です。うっす、すいません今ちょっとボイトレやってました。はい、失礼します。そうじゃん、ヒカルさん、あれマスク黒じゃないですか。いや、なんか最近うわ帽子かっこいい、韓国一緒したかっこいい帽子。失礼します。それグッチなんですか。これグッチですね。もうグッチで速攻買おうと思って。うわかっこいい、ちょっと待ってめっちゃかっこいいやん。なんかダッパーダンってやつなんですよ。これいくらするんですか。5万っすね。え、これ5万、はい、高ー。これでもめっちゃいいなと思って最初に買う時間当たりましたもん。あ、いや、何も食べないです。普通になんか飯食ってカルビーの打ち合わせじゃないですか。あ、はい、はい、それだけしようかなと思って。とりあえず飲み物だけ食べましょう。そうっすね、そうっすね、飯も食いたいですけどね。あ、飯食います。あ、オッケーっす。じゃあ僕はウーロン茶でいいっすね。あ、僕もウーロン茶。僕も頼みますか。飯は結構高いっすね。いいとこっすね。だからすごいとこっすね。確かに。ここはそうっすね。綺麗っすね。マーシーズの系列っすね。あ、そうなんすね。ちょっと行きますね。すごいですね。シャツどこの人ですか、それ。かっこいいですね。これジバンシーですね。ジバンシーいいですね。こいつもね、なんかね、買ってるんですよね。はい、めっちゃいいです。ほら、じゃあ僕も最近のもう一個の私服の方が力入れてて、あ、そっちに力入れてて、ジャケットで何十万とか。
あ、ちょ地味で地味なんです、分かんないです。それ10万っていうのは分かんないっていうレベルのってことですね。分かんないですね、ちょっと引きに引くに引けないで買っちゃったみたいなのがあったんで、じゃあこれくださいですね。じゃあ飲み物をとりあえず頼んじゃいますか。はい、ウロン茶3つで、あこれ行きたい、フィレ行きたいですね。フィレステーキ、はい、フィレステーキ3で、のどぐろかなんかありますでしょうか。はい、1つ、はい、かしこまりました。で、まあ、僕は大丈夫、はい、大丈夫です、大丈夫です。結構でもみんなしますね、これ。いいですよ、豚キムチはいいですよ、もやし炒めから大丈夫です、ね、とりあえず大丈夫です。ありがとうございます。のどぐろ8300円です。いいですよ、高いぞ。じゃあ、それ以上です。はい、かしこまりました。お願いします。すみません、お疲れ様です。あれ、前さんは普通にこっち来ようとしてたんで、はい、もういらんやろって返しました、編集も。マジですか。編集しとけって普通に。前さんも存在感ゼロやからおらんことにやっと今気づいた。乾杯して気づきました、僕は。乾杯の缶のあれで気づきました、僕。いや、まあいらないしね、それで気づきました、前さん。おらんことに。いらないんで。この間は前さん、僕飲みに行こうよって約束してて、みんなでわー飲んで前さん感じでやってて、二次会で前さんおらんの気づきましたね、僕。そんなこともありましたけどね。そんな夏ももう終わりましたけどね。もう冬ですけど、カルビちょっと頑張っていきたいなと僕思ってるんですけど。いや頑張りたい、普通に。これ何さ、こっちはカニとダイエットですかね。何これ。なんかボイトレとかやってもらって、今曲1曲目やって、はいはいはい、2曲目入ってる、はい、やってるじゃないですか。結構パツンパツンでお願いして予定やって、そう、他でもで7年届いて、じゃあ衣装見るとかどうのこうのとかいろんな動画撮ってるじゃないですか。まあ楽しいですけどね、普通にやってて。本当ですか。まあ俺もツイッターとかでも言ってますけど、かなり楽しいですね。音楽活動始めてから体調めっちゃいいんですよね。ほんまに体調崩すの多かったじゃないですか。え、そうなんですか。ストレス消えたというか、なんか私も半分部活動みたいな感じでやってるというか、はい、YouTube が本筋にあるからプラスアルファじゃないですか。ああ、そういうことですね。なるほどなるほど。ピンキーどうですか。まあ僕も楽しいですね。ピンキーさんとかでも年齢も言うてぶっちゃけ若いじゃないですか、はい、設定上20歳の僕のためぐらいじゃないですか、タイぐらいじゃないですか。そうですね、そうですね、はい、確かに。ピンキーさんなんかだとなんか他になんか実はこのやりたかっていうのとか、そういうのあったりするんですか。いや、それはないですね、僕は。じゃあなんかカルピンの感じでコンビでやってっていう感じでの方がいいですね。届きましたね、食べますか。うわー、あしゃ、美味しいですね、普通に。これはすげえな。いただきます。いただきます。すごいですね、これ8800円すごいですね。これすごい。あ、確かに麺ついたろ。ほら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 、麺が絶対うまいですよ、麺が。そう、ラブさん、これあれですか、松茸ですか。プロチンだけじゃないですか、これなかなか茹で手に入らないですね。レアなんですね。うまっ。うまいですか。レベルがやばい、これ。これ YouTube で撮りたい、そういうレベルだと思います。これうまっ。のどぐろご飯食べたら美味しいですよね。完璧やね、これ。あ、うまっ。うますぎるやろ、これ、うん、やばいですね、これ。いや頑張っていきたいですね。ちょっと成功していい感じ、数字だけ残して CD 出すたびに打ち上げみたいにしたいですね。ライブが楽しみですね、俺は。あの、確かにそれはあります。いや、僕もめっちゃ楽しみです、それは。初なんだね、こんなんなんだ。ライブ中に袖から覗いて可愛い子おらんかなって探して、楽しみですね、そういうのが。ちなみにね、アーティストって大体そんなもんや思いますけどみんな言わんだけで正直最前列に俺女どれ食ったろうかなって思いながらやってるやつばかりです。でしょ。アーティストは大体そのためになってますから、大体。でしょ。そうやって聞きましたよ、うん、昔。そうでしょ。実際ね、結構そういう世界ですかね。いや、でもバタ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 こう進めてきて、予定もパッパパッパ決めてってやってたんで、逆にピンキーさんとかにも迷惑じゃなかったかなと思って、はい、結構決まったらもう1週間後どうのこうの、確かにね、半分ネタみたいなところから始まってガチで、ボイトレ明日行ってきてみたいなじゃないですか。でピンキーさんって今はもう北海道から通ってるでしょ、未だに。だから逆にガチでピンキーさんには、まあ、なんかバタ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 やらせてしまってて迷惑かけて、そういうのあったらちょっと言ってほしいんですよ。いや実はこうなんですとか、それで言うとも全然感謝してますね、僕は。え、本当このプロジェクトに関してもそうですけど。え、カルピですか。カルピもそうですね。どういうことですか。いや、僕もやっぱさっきソロの話もありましたけど、あ、ソロはやっぱ考えてたんですか。いや、考えてないですね。やっぱネクステもあったじゃないですか、去年。それもあって、あの頃の勢いもそうですけど、まあ、あれも加入のきっかけでやっぱヒカルさんだったりとかラファさんだったじゃないですか、実際。ユンちゃんですね。それはちょっとよくわかんないですけど。ユンちゃん、全くカスちゃんって分かるけど、ユンちゃんは分かってんの。いや、僕らはユンちゃんを迎えに行ったんで。あ、言うなよもうややこしいね、名前みんな出てて。ユンちゃん迎えに行ったんで、僕らは。本当僕じゃなかったですよね。分かりにくいですね、さっきのボッケも。ボッケ間違っとるし、めっちゃ分かりづらいしっていう。え、感謝っていうか、まあまあ。まあ、オンですよね。あ、来た。ご飯来ましたよ。ありがとうございます。めっちゃいい。何でご飯食べるんですか。いや、お肉っすよ。ああ、そろそろでしょ。この流れでこの魚の方で魚の方で見ながら
動画で見れる。行きましたね、行きましたね。うまい。ピンキーさんの時はじゃあ特に今のままのスパンでやっていて大丈夫ですか。いや僕はもうついていくだけですね。いやネクステの時もそんな言うて僕絡んでなかったんで。あそうですね、確かにそんな逆に僕感謝したいぐらいですからこっちも。まあでも去年のネクステもあれですけどピンキーさんと入ってもらってバタバタでした。そうですね、まあ忙しかったですね。ちょっとこれやらかしちゃったじゃないですけどちょっとあった。いやまあ言うてあれは入ってもらったのにねやらかしちゃったって。確かに、ね、そう、まあ、それは、ね、その流れで久しぶりになったらカルピンやいでやってたんで迷惑かけてないかなと。またその巻き込んでるわけじゃないですかこっちの。いやそんなことないです。デジャブじゃないですか去年の。まあでも炎上明けの復活もありましたけど、まあ、言ったらちょっと分断したじゃないですか、はい、ラモさんでみたいな。はい、いやあれそれで言うと本当に僕はちょっとまあ後悔してるというか。え、どういうことですか。いやなんか申し訳ないかったなっていうのはあります。そのえどういうこと。こっちがいや結構お世話になったのでやっぱり僕が入らせていただいた側なんでそこでなんか分かりやすく距離を置いてしまったとか、まあ、視聴者にも言われるぐらいだったんでここはなんかいやまああれは言って僕ら見た目は僕らですからね、うん、仕方ないですね策としては、うん、そこ申し訳ないかったなと思いますね、逆に迷惑は完全にかけてましたからね。確かに、うん、あれはもうしゃあない振りかかる火の粉をどける上ではあれが最善の策というか。それは仕方ないですよ。まあでもそんな風に思ってもらってるのは逆になんか申し訳ないですね。ありがたいですけど、もうネットではね裏で実は枚数が全部糸引いてるって持ち上げてましたからね。ゲームじゃん枚数もう枚数おらんから言うけど MC ネットではね、ゲームじゃん全部 MC ヒカルはやってた枚数だってなってましたからね当時。あれが一番面白かった俺9時間中あれが一番分からった俺ジェナビおもろいなと思って。いやでもそんな風に思ってもらってるのは嬉しいですからね。いやたまりすぎでしょ当たりましたよそんな記事ありましたよね。何でジェナビ何ジェイダンビンじゃないの。何ジェイビン。俺分かれへんねん俺ほんまにそういうの。何ジェイビンってのらしいですね。ジェイダンビン。ジェイダンビン。ほんまに分かれへんねん俺そういうの。さりげなくねそれで掘り込んできたらもうちょっといやいや僕はほんまに2ちゃんでここで消えようと乗ってるよって言われて URL もらってもそこまで飛べない人ですから見方わかんないですよ本当に。まあそういうことね。いやいやいや迷惑かけたんですけどまあそういうふうに思ってもらってる逆にありがたいですよね。いやいやとんでもないですね。まあそうえって言うとまあそうひかるさん言うとおりあれはもうあれが一番の策ですよ。誰以外ないでしょそんな火ぼぼ燃えてるところにね手つくのもしゃあないでしょ。やけどしかしないんですよ。しかもあの時当時相方いたじゃないですか笠さんがいたんで。確かにそういうのもありますし逆にこっちからしたらカルピンやろうってなった時にそのエクステージ最終決してっていう話が若干出て俺がラマさんのピンキーとかキンなどをいろいろ触っていって、まあ、正直俺はもうピンキーと俺らも動画上とかで関わることないと思ったから、はい、イメージとしてもうそれでも心よく聞いてくれたから逆に俺は嬉しかったね。それをかなりそれはありますね。説得したわけでもなく実際ピンキーは歌に才能があるっていうか売れる可能性があるわけで、まあ、うまいですからね、まあ、その可能性を俺らにも、まあ、ある意味分けてくれたというかっていうイメージがあって、まあ、俺とかぶっちゃけラマさんが歌やっても言うても歌のセンスはないわけやから、はい、いやまあ比較さんうまいですよね僕からしたら全然言ってもまあ素人レベルじゃないですか結局は。ピンキーのすごいとこってハイブリッドなとこにあると思うんですよ。普通ピンキーみたいなこういうこの手のタイプの声持ってるやつってそもそも顔きしょいんですよマジでゲーム配信者とかでね、まあ、こうやって言ったら YouTube とかあれるけど結局そんなんばっかりなんですよ、はい、でその中でピンキーってこの歌声もしながらこんだけかっこいいでしょ花もあるしっていうので、そこだけで僕十分なんか売れる可能性が秘めてると思ってて見た目って大事で声と見た目ってそれって結局才能なんで嬉しいです。だからそこだけでも、まあ、武器になるっていう中でほとんどちゃんとしたトレーニングを積んでないわけじゃないですか。はい、そうですね。自然状態でこれですからね。そうだからそれって結構すごいと思っててすごいですよね。どんどん売れていくだろうなっていうのが分かるやっぱり旗から見てて嬉しいですね。それを一緒にやれるっていうのは強いですね僕らも。逆にそうですね僕らも、ね、ありがたいありがたいですよね。1年ぐらい連絡取ってなかったんです僕らも。そうですねほぼほんまにガチで湧きましたね。ね視聴者からいろいろ言われてもほんまに距離置いとうから何とも言えへんしみたいな難しい距離感というか特殊な距離感というか喧嘩してるわけじゃないしね別に。そうなんですね難しいんですよね。いやでもそういうふうに思ってもらえるのはありがたいですね。まあなんかあの時にもっとそういう話ができてればね違った形もあったんですね。はい、まあ休止期間休止期間であれでしたけど話をするっていう空気にならなかったし。そうですね。だって1回めっちゃ覚えてます集まったの、はい、大原ビルみたいな。そうそうそうありましたね。え何でしたっけ。変なビル貸し部屋やな。あれ聞いたことみんな全員ですよね。空気やばかったでしょ。僕だけずっとボケてたやつですよね
なんかめちゃくちゃ重い空気で、俺ほんまに久しぶりに田中さんだってエレベーター一緒だって、まあ、久しぶりですみたいな感じで、はいはい、もう違うんですよ昔と。すげえ重たかったな。ああ思い出した、鮮明に覚えてる。それで、あれあのところほんまくっきり分かれてたんですよ。で、あの時にもう何がもう分かれてたんだったら、あの打ち合わせのネクセ最後の話し合いが終わった後に飯行くってやった時に、はい、ピンキーと金田が飯行って僕とラスト飯行ったんですよ。ああ、そうですね。それで決定的なんですよ、もうすでにもうそこで分かれてたんですよ。確かにモーリーさん来ませんでしたよね、あれ、うん、しかも一番大事な会議、モーリーさん来ませんでしたよ、ね、あの時覚えてるわ。そうそうそう、ピンキーさんとか金田さんとかヒカルさんとかすごい、まあいい評価もやっぱすごいあって数が、まあね、で、悪い叩かれるもあって、もちろんああいうことがあったから、特に当事者のヒカルさんとか木田ボーイさん、僕なんかはもちろん叩かれるのが多いとなった中でも応援するのも同じぐらいあると、これ僕ちょっと当時彼女に言われた、まあ、その時も言ってましたね。でも、まあ、ラファタンで彼女に言われたんですけど、ラファタンは本当にアンチもないけどファンがおらんねって言われました、僕は。言ってましたけど、ハワイね、はい、結構僕の中で面白いネタを放り込んだつもりなんですが、あの会議ではやっぱ受けなかったですね。確かに言ってましたから、ね、あの会議では全く受けなかったですね。結構僕面白いな、ほんますごかったんだ空気感、まあ、僕とラファさんはなんかどうしようかなかったですよね。僕らは距離を置かれた側の方なんで、こっちから行こうにも行けないしっていうのはありましたね。もうどうしようかなかったですね。いろんな構想あったんですね。向こうに伝わってる、まあ、そういうことピンキーさんにもう伝わったかどうかも全然わかんないですし、多分どっかこっちで社員に話しまってないわけど、なんかこういう風な見せ方とかこういうのやり方とかやったらうまいこといくんじゃないですかっていうこういうのやっちゃったんで、ありましたね、逆にこういう風な持ち上げ方どうのこうのといろいろあったんですけど、まあそれも全部一緒にコラボするなんかでの話なんで、まあ結果が1年とかずっと合わせてきたんで、どこで話が止まってあれだったかわかんないですけど、まあでもピンキーさんそういう風に思ってもらえてるのもありがたいです。でもこうやってやれたことに関してはすごいね、それを待ってくれてた視聴者もやっぱ多かったからよかったって言われるし、相性はいいと思いますよ。俺結構ビジネス的に見ることが多いんで、マーケティング的に見て、はい、俺とピンキーの相性を考えた時にやっぱいいと思うのは、お互いない部分を持ち合ってるっていう強み、俺は俺で強みがあってピンキーはピンキーで強みがあって、お互い持つことができないと思うんですよ、その強みって、はい、年齢層とかターゲットも全然違うんで、僕はやっぱちょっと年齢が上で男が多いんで、ピンキーは若くて女の子が多いっていう、はい、それもやっぱ相性的にはいいしとか、声もちょうど全然違うし、甘い感じでピンキー俺がちょっと力強い感じでみたいな近いし、はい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 、で、そのスタイルもピンキーって言ってたら天才派手タイプでしょ。集中力高いときはめっちゃ高いけど、はい、やる気失ったら、まあ、全然やらない。近代じゃないですけど、やるときやるけど、やらないときも下がり方すごいでしょ、うん、で僕の場合はずっと一定保てるんで、手でも相性が良かったりとか、はいはいはい、まあ、いろんな面でいいなと思いますけど、相性は、まあ、今どころ僕もなんか見ててうまいこと言ってるなみたいな、まあ、突発的にいきなり思い出してじゃあ今からやろうって言ったわけじゃないですけど、こっち側にはなんかそれに考えて動いてるわけですけど、にしても相性いいなと思います。結構評判いいっすよ、思ったよ、はい、いろんな人言われますよ、歌を聞きましたとか、ここに埋葬らんてよかったなっていう、そのカルビの中にね、ゾッとしたしだなっていうのがありましたけど、いやほんまに相性ほんまにいいっすよ、二人でも。なんかなんなんすかね、トシもちょっと離れてるから先輩後輩みたいな感じでガミガミしないからですかね、逆に。そうありますね、トシ離れすぎてるし、いい意味で切磋琢磨がないというか、だから衝突がないというか、まあ、衝突がないですね、はい、確かに指定関係みたいなんで、もともとってのありますね。デザート欲しいですね、ちょっとこうなってくると。あ、欲しいですね、ちょっと。じゃあ食べますか。アイスクリームいいな、わらび餅もいいな。でもすごいな、やばっ、どこに行くだけ6000円、どんぺんしちゃう、やばっ、マジや、10倍しますね、僕は。この間だって僕2人で僕食って7万でした。お伺いいたします。はい、アイスクリームのバニラ同じのもう一つお願いします、はい、あ、かわいいグラスで、はい、はい、おでも良かったですね。一回ちょっとどっかで花さんとなってもあったんで、別々でみんな打ち合わせ会議はしてるんですけど、3人集まってない、うん、確かになんかそんな会議ですもんね、硬い話じゃなくて、腹割って話すのないですもんね、なかなか。まあないですね。まあでもピンキーさんが思ってる以上に、はい、ヒカルさんとの関係とかあるようだったんで、それはまあ良かったですね。まあ視聴者が知らない部分結構ありますからね、言うて言えない部分って結構あるんですね。もともとなんでピンキーさんが作ってくるか、それは全然話変わりますけど、いやもう単純にピンキーがいなかったでしょ。まあ、あの時ね、全部必然的にこう来ましたね。まあ、ぶっちゃけ僕で9歳立ち上げるってなった時、森社長とバズで会議した時にそれ条件があったんですよ、はい、バズでやっていく条件が。それ初めて聞いた。これは誰も知らないですけど、その時の条件がまず俺を自由にさせてくれと。ああなるほどね、それはよく言ってましたね、ヒカルさん、はいはい、自分のがしたいことをさせてくれっていうのと、はい、あとバズっていう名前じゃ弱いと。うまいなで、だから絶対もう違う名前でやらないと世間は分かないから、今無所属の人間を、僕レベルの人間をあと2人集めれたら俺は革命を起こせるって言ったんですよ。うまいなそこを手伝ってくれって言って候補になったのがラファさんと気になったんですよ。でそれで2人にこけたら2人とも OK やったって、あの時覚えてるでしょ、僕とラファさん初めて。それ知らないですね、僕逆に。で、はいはいはい、その時に3人がやるってなって、でストーリーを立てていって、はい、どういう風にすれば世間は湧いていくのかっていう、無所属の3人が集まってどういう風にしようかってなって、
そこから第2弾として悲しいなピンキーあのもう一人候補がいた時は桐崎君ですね。あー桐崎君もいました候補にも、でその中でピンキー当時のピンキー登録者まで10万20万目つけるのが早いですよね。15万ぐらいとかですね。もちろん僕も知ってはいましたけど言うて YouTuber っていっぱいいるじゃないですか。そんなに言うていっぱいいます。北海道にいて絡みなんてほんまに全くなくてピンキーと。あ、なかったんですか元々は。全くないです。全然ない。そうなんですか。僕は全くなくてピンキーさんもちろん氷川さんとか知ってたわけですもんね。もちろんもちろん Twitter ぐらいですよねやりとり。そうそうリプとかぐらい。そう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 なんですか。あ懐かしい。北海道行ったら飯行こうみたいな言っとった気がする。そうそうそう俺光くんって言ってましたもん。めっちゃおもろいですよね。めっちゃおもろいですよね。ポキャッチしに行きましょうって言ってましたもん。めっちゃ恥ずかしい。それもそこでスタートで誘った時に好印象だよ。あ、面白そうっていうワクワクしますねみたいな。2年以上前の話ですからね。懐かしいですね。で誘って最初はなんかちょっと何個か悩んだ部分もあってピンキーがどうだったんですか。ぶっちゃけ誘われた時。いや僕もうここにかけるしかないってありましたね。大学とかもなんか本当に世間でよくある時間稼ぎじゃないですけど肩書き欲しさに行った時はその時間稼ぎに。あ、そうなんですか。はい、遊びに行ったじゃないですけどみたいなとこあったんで。あ、人生的にここにかけるしかないってそういうことですか。あ、もうそういうことですね。この人だったらついていこうとなんか思ったんですよね、その時に。LINE が来て結構長文の覚えてないの結構お手の、まあ、ウームさんの人ともやり取りとかしてて、もうでヒカルさんからも声かかってきて、ネクステの勢いがやばかったじゃないですか。あの飛ぶ鳥落とす勢いというか、いきなりこいつらなんなんやろっていう感はあったというか、全員が別のジャンルやったでしょ。今の YouTube にならなかった禁断のあの感じとラファさんも存在しなかったジャンル で僕もお金を使う系っていうのもいなかったっていうところにバンバンバンってきた3組が組んだっていうインパクトですよ、ね、今あれ起こすのは無理でしょうね。今で言ったら冗談で僕ら闇属性みたいな言い方しますけど、正統派じゃないような変化球みたいなキャラも面白かったし、あの時期その時じゃあウームさんからも声かかってたんですか。なんかそうですやり取りしてて、いや僕は LINE を見てこっちに行きたいと思ったんで桐崎さんはウーム行ってますからね。そこで明暗をかけるんですよ。だからもう桐崎さんとは仲良かったわけですよね。だって仲いいですね。仲良かったです。逆に一緒の事務所になるんじゃないかって言われてたんです。まあ言って誘う作業僕ら何もやってないですからね。うまくいきましたね。次誰にするか悩みましたね。いなかったですよね、ピンキーは。次がもう、そうですね、ピンキーを選んで全員が満場一致でこれやと。次はいなかったですもんね。まあ、候補は何人かね、まあ、このレベルだって大丈夫かってありましたけど、でも色は合ってなかったですね。4組のバランスが良かったというかね。2016年もそうですけど学校通いながらっていうのはありましたけど、なんかもうどん底だったんで僕はあの時の人生は大変でしょ。でもあの時最悪だったんで僕の中で人生変わったってのあるんですよ。やっぱ僕はネクストで10万人その4月ぐらいに行って、でそこからまた僕動画投稿しなくなっちゃったんで、はいはい、もったいないみたいなヒカルさんが言ってくれたんですよ。でそのネクストに行こうってなってからめっちゃ頑張って動画投稿も、でまあ今年もそうですね、夏もそうですけど、まあ、ちょっとモチベーション下がっちゃってたんで実際動画投稿してないんですよ僕。夏全然確かに休んでましたね。一番大事な夏を逃してしまったというか。でまたこのカルピンとかネクステみたいな活動が始まってやっとまた僕も最近動画の持ちを回復したというか。結構出たもん今、かなりモチベーションありますね。続けるのは難しいですもんね。じゃあ今回この話はまあ全員にとって良かったって感じの認識でいいんですよね。まあそうですね、間違いないですね。だから逆にワクワクしてますけど、俺はネクストステージ立ち上げた時のワクワクを超える何かがあるんじゃないかってこの先にイメージでやってますけどね。今小さい日だったと思うんですけど、まあでも自信はあるんですよね。すごいことを起こせるというか、結局気持ちが死んでないかったらいけるというか、はい、ネクストステージが終わって僕なんて気持ちは一回死んでるというか、はい、次どうしようかなっていう中で、はい、まあなんやかんや復活していって、はい、今すごい光を見出してるというか、ここに、はい、あいけるなっていうイメージがついてるというか、まあ事務所はラハさんとは違うってあるというか、関係性さんも変わってないというか、でそこでなんか次のムーブメントを起こすスタジオを作ってるイメージですね。こっからやるっていう。プラシャワンチャン YouTube 活動以外に知名度なんですけど、大きいものになる可能性ありますよね。軸がそっちに移る可能性があるでしょ。僕も先見据えて音楽活動をこれ始めてよかったなと思ったのは、先の先を見た時に今のペースで YouTube 投稿をいつまで続けれるかなっていうのを1個あるんですよ。まあ、僕とか長さんの正直スケジュールって尋常じゃないですかね。尋常じゃないとかプライベートは一つもないっていう中で当たり前にやってるじゃないですか。でこれをずっと続けるのかっていうのもあるし、そういう時に音楽でもし仮に成功してしまったとしたら毎日更新しなかったもある程度大丈夫になっていく、まあそうですね、2日に1回でも OK になったりとかしていくっていうのはでかいなと思いますし、まあ、僕は毎日投稿当分続けるつもりですけど、選択肢が1個増えるなっていうイメージありますね。稼働は減りますね。ライブっても1日やるだけです、うん、もちろん練習があっていろんなことありますけど、まあといっても僕らあくまで YouTuber なんで求められてるものが多分プロと違うと思うんですよ。めちゃくちゃ歌唱力求めてるかって多分違うと思いますし、僕だからエンターテインメントと思ってて YouTube 上でどんなストーリー見せてどういう楽しませるか、要は大きな企画の一つだと思うんですよ。これってすごい大きな長期的な企画だと思って僕やってるイメージで、音楽活動に関しては僕らがボイトレ行ったとかっていう動画出すことで視聴者は多分感情移入しやすくなったりとか、はい、アーティストが普通にやってる
うのと違う流れというか、曲を出して曲を評価されるだけじゃないというか、僕の場合はそこに至るまでのストーリーやったりとか、そうですそうです、どこを見せながら行くからこその面白さというか、そこ込み込みでのエンターテインメントなんかなっていうイメージあるんで、だからまあうまくいってるというか、まあそこを楽しみたいっていうイメージありますけどね。見えてくるものがでかいというか、進んでるところでかいんで、楽しみっていうのはそういうのは大きいですね。 YouTube で言うと一周回っちゃった感じはありますからね。100万登録行ったら一周回ってるじゃないですか、ある意味で。だからまあまだまだ批判されてるからこそ面白いですね。ああ伸びしろでしょこれは。取り切ってないっていうか、取り切ってないです、はい、うん、そこの手のひら返しが来た時にすごいこと起こるんじゃないかって思うんですよ。再評価ですね。で僕は正直ピンキーほんま組めてよかったなと思いますよ、マジで。嬉しいですか。まあ、ピンキー以上の相手は見ないですね、正直。ガチで嬉しいですね。コンビで会ってなかったらきついですからね。まあそうですね、自分じゃ持てないものを持っててめっちゃ相性いいなと思ったのが、何かって言ったらコメント欄で、まあ、120万再生もされてるじゃないですか。よかったのが、普段ピンキーの声を絶対聞かない、ピンキーの声が届かない人がピンキー歌うまいんだっていうコメントが来てることがあって、あ、僕のそうじゃない、そうですね、まあ、ピンキーの弱点って客観的に見て多分大衆を取り込めないところでしょ。そうですね、再生取れるかって言ったら取れないチャンネルなんで、僕は一定の層から見られるっていう、はいはいはい、で僕の場合って結構老若男女結構幅広い層が見る、はい、チャンネルで、普段ピンキーのことを知る方がない層がピンキーの歌を聴くことでファンになっていいなって思えるっていうのはめっちゃいい相性だと思うんですよ。僕としてはだからカルピンでやって、僕の声がどうとか僕の歌が下手くそだったんですよ。ピンキーさ評価されれば聞かれるっていうイメージなんで、このコンビネーション結構強いと思うんですよね。プロのその音楽の人は僕ちょっと前でやったんですけど、ピンキーの声ベタ褒めしましたからね、普通に。あの声は相当武器になるって、普通にプロですよ、マジで。マジですか。これガチですよ。マジですか。もうほんまにガチだし、であの声はめちゃくちゃいいって、他にも 2,3 人ぐらいピンキーの声は相当武器になるって言ってました。やっぱすごいな、あの声があったらかなり狙えるみたいな。でも結局そのいろんな音楽の人に聞いたんですけど、声が全てって言ってるんですよ、はい、結局テンポとか音痴とかあるじゃないですか、リズム感、はい、あんなって結局もう今の時代全部演じてる力でなんとかなっちゃうらしいんですよ。だからミックスしちゃえば正直もうどんなやってもごまかせるらしいんですよ。でごまかせないのが声質らしいんですよ。その人が出す声ってもうごまかしようがないらしくて、だからピンキーのあの声は結構天性って言ってましたよね。だからそれで、それだから世に広まるべきというか評価されるべきなんで、僕はどうせアクセスを取りやすいタイプなんで、それで組むことで広まったらそれ最高にいいっすよね。伸びしろっすね、それが。強いですよ。なるほどですね。まあ聞きたいこといろいろ聞きたんで、僕はちょっと満足ですね。今日はもう良かったですね。ありがとうございます。大事ですね、こういう場も。確かに。なるほどな。 OK、 はい、 OK、 いただきました。じゃあちょっとピーさん真面目な話、はい、ありがとうございました。あの、録画してたんでちょっとここのちょっとはい、もう僕帰りますんで。マジっすか。本当に。いや、どう、社長ずっと回しっぱなしです。マジっすか。今日これ2時間近くずっと回しっぱなしですね。ラオさんの写真でした、これ。いや、これ僕じゃないです。これあのカメラ、マイさんのカメラです。マイさん帰ったって言われた時にヤバと思って、バッテリーヤバと思いましたね、僕。え、はい、あと18分しか撮れないです、バッテリー。じゃあ、すいません、僕も本当に言うて帰りますんで。いや、めちゃくちゃ。いや、すいません、本当に。マジっすか。ごめん。